先日公開されたシンフォニアハートツバイ、人形ネメシスにやっときた5コスの超新星です。今の5、6ターンの浮いた動きをしがちだったところに、進化を切らず程よく強い盤面を作ることができるピースがやってきました。出た時に61突進攻撃時自分の打点分のダメージを光線フォロワーに与える人形を出し、場の人形に守護を与えます。進化権を温存できるので、サブフィニッシャーのリーアムに進化を切りやすくなり、デッキとしてのフィニッシュ力が大幅に上がることでしょう。ただ、進化を切らなければ一面処理しかできないのが玉に傷。大傷までの生存確率を少し上げてくれるのではないかと思います。